今日は7月5日になります。さて、赤松とかね黒松のね今日は目切りをやっていこうと思います。なんで切るのかっていうと、葉が長くねなっちゃってるんで、それをね短くして、2番目吹かせて短くするっていうだけなんですけど、こうパチパチね切るだけです。今年伸びたところをパチパチ切ると、どんどん切っていく。でね、いっぱいあるんで、ちょっとなんでこんなことやるのかっていう説明はやりながらやっていこうかと思います。じゃあさっきの続きですね。今年伸びたとこをですね、赤松をこうパチパチ切るわけなんですけど、こういうと、こんな感じです。これどんどん切っていって、で、春の状態に戻すようなイメージですね。これ何やってるかっていうとですね、単葉っていう要は2番目を吹かせてですね、こう短い葉にねしようっていうことなんですよ。見てもらうと分かる通り、こう春から伸びたこう葉が長いじゃないですか。芽も結構伸びるし、それをそのままだとかっこ悪いなと。それ個人のね自由なんですけど、長い方がいいって方は長いまんまの方がいいんですけど、そこは自由です。これ絶対やんなきゃダメっていうもんじゃないので、お好みでやりましょう。やってください。よいしょと。長い方が好きっていう人もいるでしょうし、短い方も好きっていう方もいると思うんで、この7月とかね6月の下旬にやってる単葉、別に絶対やんなきゃいけないっていうわけじゃないので、本当好みです。はい、こんな感じ。すっきりしましたね。でこれで、しばらくすると2番目が吹いてくるので、それを育てて、で短い葉の赤松黒松にしましょうっていう感じですね。でね、目切りって言っても結構こういろいろあるじゃないですか。春にやったりとか秋にやったりとか、僕なりに知ってることを一応お伝えすると、春にやる目切りって普通の雑木の目切りと同じで、こう芽がねなんか伸びたりするのをちょっと止めるイメージですね。こっちはそうでもないですけど、こっちこうがっつり伸びてるじゃないですか。これを止める感じかなと。でそうするとここの間短くなるし、いいんじゃないかなっていうのだと、僕は考えてますけど、どうなんだろうな本当のところは。はい。で秋にやる目摘みですね。秋になるとこの状態、もっと葉長くなって止まると思うんですけど、そうするとこうやって真ん中にね芽ができてると思うんで、これごとこう一回こう切っちゃうわけですよ。そうすると翌春とかに今度この内側の方から今度芽が出てくるので、切り戻しですよね。要は雑木でいうところの、そういうイメージで芽を切ってますね。春は芽を摘んで止める。で秋は切り戻し、そういうイメージで僕はやってますね。でこの単葉かける目摘みもですね、目摘みというか、切り戻しというか、もう一応僕の先生曰く、毎年やるのはやめましょうと言われてますね。やっぱりですね、ここまで元気に育ってきて、芽を切ってもう一回芽を出させるっていうのは、それなりに木がね力を使うので、毎年やってると木が疲れますから休めましょうっていうことみたいですね。ここ短くて難しいな。はい。ちょっとあと細かいの後でやるか難しい。カメラ見ながらやるのは難しい。本当この辺好みなので、このままでいいかなと思ったらこのままでいいと僕は思ってます。毎回そのままでいいかなと思ってて、こう中途半端に伸びてる赤松いつもあるんですけど、これねこのままでもいいかな感なんですけど、これがね意外とこっから伸びてビヨンビヨンになっちゃうので、一応今日はやります。そういう意味でですね、どういう意味だろう。いいか。目切りをしなくていい松ですよね。
もともと葉の短いこうね千住丸、黒松ですね、そういうのは本当多分元気に育ちますよね。一回途中で芽切ってもう一回吹かせ直すことないから、春から出た芽をそのままこう生かして、あとは多いやつをただ摘むだけっていう感じなので、こういうのが便利ですよね。であとはこれちょっと分かりやすいかな。よいしょ。こっちの方が去年以降の葉なんですけど、今年はまあなんか葉が結構短くなりまして、松もそうらしいんですけど、芽が増えれば増えるほどですね、その力が分散してこうあっちこっちに行くので、葉がね伸びにくくなるそうです。芽も伸びにくく、これ思いっきり伸びちゃってますけどね、僕がちゃんとその通りだと思ってできたことはないんですけど、一応理屈としてはそういうことになってるそうなので、まあこう芽数をね増やしていくと葉もこんなに伸びないようになりますんで、元気に育てればいいのかなと。そこも好みですね、どうするかは。で今年もやっちゃいます。なんだかんだで芽切り毎年やってますね。僕はどうしても大きくなっちゃうので、あんまり大きくしたくないっていう方にとってみたら、これはちょっとでかいなっていう。で切り方もですね、まあいろいろあると思うんですよ。上の方は残しておいて、下の弱い芽をまず切って、その1週間とか2週間後に上を切りましょうとか、まあいろいろあると思うんですけど、それはどれがいいかっていうのはね、僕は厳密に分かんないですよね。全部同じような木で試したわけじゃないので、一応知識としてそういうものはあるよっていうのは知っといた上で、あとはそう皆さんがいろいろ試してみてですね、一番いいなと思った方法をやればいいかなと思います。それじゃなきゃ絶対ダメっていうことはないと思うので、僕らプロじゃないですし、まあ、好きなようにやっぱ育てるっていうのがね、楽しくやるっていうのが一番大事ですから、好みでいいかなと思います。ちょっと残りの芽切りやっちゃいましょうか。この辺早送りかな。とはい、じゃあ芽切りできました。こんな感じになりました。元の状態からするとかなりすっきりしてます。落としたのもね結構これぐらい、これに対してこれぐらいすごい量がありますんで、すっきりしましたね。でこれで、芽を切ったので、2番目が吹くのを待って、で2番目もね2つだけじゃなくて3つも4つも出るので、このところからちょっと難しいですけど、こういうところから吹いちゃうので、それは作りたい枝伸ばしたい方向の2つを残せば OK ですので、やってみていただいて、で必ずしもこの芽切りしなきゃいけないっていうものじゃないので、そこら辺はお好みで、これちょっと僕としてはこうビョンビョン伸びすぎてるな、葉が長いなと思うんですけど、そっちの方が好きっていう方もいらっしゃると思いますんで、それはもうそっちでいいと思います。絶対やらなきゃいけないもんじゃないので、お好きな方を選んでください。で赤松はこんな感じですね。これもすっきりしました。で全部やってるとねちょっと時間かかりすぎるんで、これはちょっとビフォーアフターだけね載せさせてもらってこうやりたかったんですけど、これすごいですよねこのもっさもさな状態がいいっていう人もいると思いますから、そこは本当お好みですね。よいしょ。で最後にこのビフォーアフターだけ載せて終わりたいと思います。じゃあ、今回もねご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。ではまた。